皆さんこんにちは、スイッチサイエンスチャンネルです。はい、はい、ということでですね、今日も新商品を紹介していきたいと思うんですけれども、一つおすすめなのがこのシルバーストーン製のラズベリーパイケースですね。お、まあ、これ何がいいかって、ヒートシンクついてるんですよ。はいはいはい。今ここにちょっと持ってきたんですけど、まあ、小さいからちょっとあんまり映んないんですけど、はい、このアルミニウム製のケースで、しかもヒートシンクがついてると、で何がいいかって、こうヒートシンクが外側のケースにぴったりくっつくようになってるんですよね。でそれによってこのケース全体で放熱ができるっていうのが特徴ですね。 3B プラス結構熱発するの でヒートシンクつけただけだとそんなに温度変わらないよと、このケース全体で放熱ができるというのは結構強いポイントかなと思っています。でちょっと紹介したいのはこのエイダフルートの BNO055 搭載の、まあ、旧軸の IMU なんですけど、これですね結構人気が高くて、取り寄せ結構いただいてたんですよ。多分これ新商品の発売の時に在庫切れしていて、エイダフルートで、でうちが買えない状態で新商品落ちしちゃったんですよ確か。でそのまま仕入れてなかったんですけど、結構取り寄せが多いので新商品ということで出させていただきました。なのでなんでこんなにいい商品がスイッチサイエンスで取り扱ってないんだろうと思ったら、お問い合わせいただけると、ただ忘れてるだけということがあります。お問い合わせください。しょうもないな。でこれが何がいいかって、空の旧軸と違ってですね、こうちゃんと計算して出してくれるのがすごいいいポイントだなと。データを出すだけではなくて、はいはいはい、それをちゃんと計算して、まあ、出してくれますよということで、すごい手間が省けるしミスもないと。まあ、そういうところで人気があるのかなという製品ですね。あ、ビールのだからボッシュなんですね。あ、そうです、ボッシュです。ボッシュですね、うん、次はですね、まあ、これが来て、そう、地味なところなんだけど赤外線リモコンって面白いなと思っていて、これ前からあった？いや、なかったと思います。フライデープロダクトポストか、はいはいはい、で一度紹介させていただいたんですけど、まあ、シンプルなリモコンなんですけど、赤外線をペペって履けるので、まあ、割とこう何でも使えるというところが、まあ、便利かなと。そして値段も安いと。これは何かプログラマブルではないと思いますね。単純にこう押したらその赤外線が飛ぶってだけです。だから受け側でプログラムをちゃんと書いてくれと、そのまま赤外線をいくつか飛ばすだけって感じですね。では次行きましょう。はい、次。そう、あと単体の製品ではないんですけど、ここら辺のモータードライバーだとか、メーカーキーハットだとか、あとこのここら辺ですね、サイトの製品をちょっと最近プッシュしてまして、で結構品質がいいモータードライバーで、しかも価格が安いんですよね。このちょっと今在庫切れちゃってますけど、メーカードライブとか、特にこうこのちょっと大きくしますけど、この部品点数でなんで500円以内なんだみたいな価格なんですよ。まああとこのサイトロンのメーカーシリーズっていうのが、まあ、入門者向けのラインナップなので、まあ、初めて使う人にとって便利なように、いろいろ部品をいっぱいつけてる。でボタンを押したらモーターが回るとかっていうの確かそうですねできるんですよね、この子は。そうですね、テスト用ボタンなんで。そう、ここに書いてある、マニュアルテストボタンって、普通はマイコンの方からなんかハイにしたりだとかでモーターグーって回すんですけど、そうじゃなくてもうボタンを押したらモーターが回るっていうテストをすぐに、だから電源つないでモーター挿してこれボタンを押せば回るのかな、はい。まあこれに限らずサイトロンのモータードライバー系は定評があるので、まあぜひぜひ押していきたいところだなと。あと僕昨日これ気がついたの、メーカー P ハットって、これも同じメーカーシリーズ、サイトロンのやつで、これですね、これマニュアル見ると、まあ、普通のラズベリーパイ用のハットだと思ってふーんってマニュアル見てたんですけど、よく見るとUSB のシリアル変換が載ってて、パソコンを持ってる人はパソコンとこの子を USB でつないで SSH 接続して、外部のコンピューターとして使おうねっていうのがマニュアルに書いてあって、
これ初心者向けというか教育向けで、あ、そうですね、そういう使い方をラズベリーパイのその新規ユーザーにやらせるとかやってもらうっていう試みはなかなか面白いなと、このハットのそのマニュアルの部分を見てて思いました。いや、すごく実践的な内容だと思っています。はい、すごいですよね。なんかそういうことを考えると、こう単純なこうセンサーをブレイクアウトしてた P ハットですよっていうのとまた全然趣が違うと、うん、いやーすごいですね、うんうん、ちょっと注目ですね。今後も多分ラインナップ出てくるかなと思うんですけど、はい、はい、そのところですね。と、あと、忘れちゃいけない、忘れちゃいけない忘れちゃいけない、一番最後になっちゃったんですけど、この M5 スティック C ですね、はい、これがようやく入りましたと。入りましたね。価格がギリギリでしたと。まあ、でもっていうのも変なんですけど、2000円に収まってるんですよ、うんうん、2000円に収まっていて、液晶がついててボタンがついてて、みんな大好き ESP モジュールが入ってて、うん、でなんなら IMU も乗っかってるし、 LED もあるし、なんか IR のトランスミッターもあるしって、あの、まあ、画面の面積さえ、ね、はあのベーシックよりちっちゃいですけど、うん、ベーシックより高機能なんじゃないのっていうところもありますよね、うん、そうですね、うん、まあ一点ちょっと辛いなと思うのは、この 80mm リポバッテリーと、うん、うん、そうですね、だから使い方をちょっとちゃんと考えないとすぐに電池が切れてしまうと、まあ、繋いでればいいんですけどね、この腕時計用の、あ、こういう、そうそうそう、こういう感じで 腕時計にできるっていう、うん、ちょっと下手くそですね、こういう感じですね、うんうん、できますよと、まあ、ちゃんとこう腕を振った時だけバックライトつけるとか、そうそうそう、うん、そういうので、まあ、節約をしていきましょうというところですね、うん、あの軌道調整 あのコントローラーとか全部載ってるので、うん、でこれを今回、結構たくさん入れたなと思ったんですけど、いっぱい来たと思う、なんかもうあと3分の1ぐらいしかなくなってて、うんうん、やばいと思っているので、うん、またちょっと仕入れなきゃなって思っているところですね、うん、あとね、気がついたのは、今回やっぱ価格が抑えめだったから、うん、皆さんね、2個ずつとか買われてるの、あの だから想定よりもちょっと減りというか、うんうん、個数が売れてるんだなという気がつきました、うんうん、はい、なるほど、なのでそうですね、次はもうちょっと多く入れましょう、ちょっと僕らもこれまだこれから触っていっていろいろ試すとこなので、情報をまだ足りてないところあればまた保管していきたいなと思っています、うん、はい、というところで、今日はこんなところですかね、はい、はい、まあ、他に紹介できなかったんですけど、いっぱい新商品発売してますのでぜひぜひ新商品カテゴリーを見ていただければと思います。そんなとこですかね、はい、はい、じゃ本日は新商品紹介、いたしました。ご視聴いただきありがとうございました。はい、ありがとうございました。さよなら。